おはようございます。栃木のたけし農場です。今朝もね、中子おばあちゃんのきゅうりの収穫から始めたいと思います。今朝はね、結構たくさんなってるんですよ。まあ昨日のね、夕方の時点で明日はいっぱいあるなと思ったんですけどね。はい、まず見にくいんですけど、ここ1本です。あとは中からのがいいかな。はい、ここにもこの手前ですね。はい、手前、はい、これ1本、2本目、はい、3本目、はい、4本、5本、6本と。今朝は6本収穫できそうですね。あ、これもできかな。うん、これがちょっと微妙ですね。7本、うん、6本から7本今朝は収穫できそうです。じゃあ、収穫していきますと。その前に、あ、また忘れちゃった剪定バサミと入れ物を忘れました。ちょっと取ってきますね。この間一回止めます。はい、ハサミとね、カゴを持ってきましたので撮影スタートです。よいしょ。じゃあまずね、この正面のちょっと葉っぱの陰に隠れちゃってるんですけど、よいしょ。はい、これを1本収穫します。あれ、どこだ、何元が見えない。これもね、ダブルでなってますんで、これは大きくなっちゃったな。これ L ですね。大きくなっちゃいました。ダブルでなってましたんで、これはもうちょっと早く取った方が良かったですね。失敗です。そしたら、どうしようかな。これは中から取るか。中から取った方が見やすいですね。じゃあ、表側から取るのはこれ1本で、中の方へね、カメラを移動します。よいしょ。今日はね、ちょっと大量なんで、よいしょと、よっこいしょ。手前はね、ちょっと短いんで奥ですね。あらららら、三脚を蹴っ飛ばしちゃいましたまずいよね。よいしょと、よいしょ、よっこいしょ。おっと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 。はい、じゃあ奥の一本を収穫します。多分手前のね、これはお昼になると思います。はい、奥の一本を収穫します。これもね、ちょっとユニークな急曲がり方してますね。よいしょと、はい、はい、これで2本目です。よっこいしょ。はい、じゃあずーっと右に振って、よっこいしょ。はい、これが3本目ですね。よいしょ。はい、3本目で、映ってるかな。もうちょっとワイドに、ん、この葉っぱ映ってるかな。よいしょ、よいしょ、この葉っぱ、あ、映ってるね。よいしょ。はい、今ね、動かした葉っぱちょっと弱ってますので、これ1枚適用します。よっこいしょ。はい、これとちょっと右へ振って、はい、これですね。
はい、これを一本収穫します。1、2、3、4、4本。あれ、どうしようかな。あ、これも4本にしようか、朝は。まあお昼もあるんでね、あとまあ取れそうなのちょっとあるんですが、お昼に回しましょう。とりあえず朝は4本にします。で、葉っぱをあと1枚かきます。で、だいぶね、葉っぱが傷んできましたね。はい、この葉っぱですね。はい、はい、葉っぱ、これとこれですね。はい、2枚今適用しました。はい、じゃあ朝はね、キュウリ4本と適用が2枚、で、一旦終了します。はい、お昼です。中子ばっちゃんのきゅうり収穫します。まずね、南側からこれ1本ですね。はい、で、通路側に入って、はい、これが1本。はい、それと、よっこいしょ。はい、ちょっと葉っぱの裏側になっちゃいましたけどね。はい、これが1本と。お昼はね、全部で3本の収穫になります。あ、ここにもあった。あれ、あ、これさっき入れたよね。1本、2本、3本。あ、いいんだよねあ、4本だ。あ、1本やっぱり落としてた、すみません。4本です。4本。あ、葉っぱの裏側になってましたね。こういうのが怖いんだよね。4本収穫です。はい、まずね、南側、表側から行きますね。よいしょ。パイプのね、パイプに沿って1本ありました。そういうのがね、結構見落とすんだよね。よいしょ。はい、南側からね。はい、これ1本です。よいしょ。で、これちょっと葉っぱを1枚。はい、これ1枚ね。その上2枚、2枚切っちゃいます。よっこいしょ。はい、ちょっとね、オフフレームになってるかもしれませんが、2枚取ります。危うくね、見落とすとこでした。よっこいしょ。よいしょ。あっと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 。もうちょい。ここね。はい、これですね。よっこいしょ。はい、2本目。よいしょ。そして
ょっと上行きますか。はい、これが3本目ですね。はい、よいしょ。はい、で今ねちょっと葉っぱの間に挟まっちゃって見えにくいんですが、はい、これですね。はい、これ1本です。はい、でこれと、はい、よいしょ、これも取っちゃおう。よいしょ、どこだ。はい、葉っぱが2枚ですね。はい、適用しました。ですから、今回はね、キュウリ4本の葉っぱが2枚適用しました。で多分もうこれ取っちゃうと夕方はないんで、また明日の朝ですね。はい、夕方は収穫がないんで明日の朝です。最後までお付き合いありがとうございました。